君を泣かすからだから一緒にはいれないな。君を泣かすから早く忘れてほしいんだ。人間だからね、たまには違うものも食べたいね。君を泣かすから、そう君を泣かすから。でも味気ないないんだよね。会いたくなんだよね。君以外会いたくないんだよね。だって大体曖昧なんだよね。愛の存在証明なんて君が教えてくれないか。何十回のような少しだって